様。17号さん、まだ遊んでいるのですか？少々遊びすぎですよ。お忙しいところ失礼しますよ。おお、さすがは正義の戦士様です。なかなか頑張りますね。ご立派ですよ。そんなあなたに敬意を表しまして。そろそろあなたの正義とやらを私にぶつけてみせてください。できるものならね。反撃がなくては面白みもありませんね。そろそろとどめといきましょうか。殺さない程度にね。さようなら正義の戦士様。はっ！おやおや、さすがは正義の戦士様です。ですが随分と無様な姿ですね。ズタボロでまさしくゴミ。ゴミはゴミ箱へ、弱き正義は部部隊の外へ。この私が優しく落として差し上げますよ。おや？そのしぶとさだけは認めてあげますよ。しかし残念ですね。ご自慢の正義の制服もそのざまとは。いらん。ん？もう正義はいらん。覚悟は決めた。ほう？そんなもの、この私が文字通り破壊して差し上げますよ。満身創痍のお前に何ができる。よかろう、全力で来い。ならば星をも壊すこの力ならいかがですか。あなたこそ逃げ場はありませんよ。くだらん。お前を消せ。